はい。お疲れ様でした。お疲れ様です。このセミナーを受けるきっかけって何でしょうか。きっかけですか。その前のセミナーも受講してて、非常に学びが多かったんで、今回もまた参加しようと思いました。それまで自分がコンテンツに対して抱えていた疑問とか課題というのはありますでしょうか。いろいろコンテンツは出回ってるんで、いろんなものを知っているんですけど、いざ自分のところに落とし込もうとすると、何をやったらいいか分かんないとか、いざ作ってみたはいいけど、実際にそれが収益につながっているかどうかがよく分からないっていう部分が強かったので、もうちょっと深く学びたいなと思います。なるほど。じゃあ実際この講座を受けてみて、はい、その辺はどう変わったんでしょうか。その収益につながるための動線っていうのがすごくよく見えたんで、あとはその売るっていうのにもっとこうすごいフォーカスして話をしてもらえたので、なんか意味のないコンテンツっていうのも分かったので、そこのところがすごい学びだったと思います。他に意外だったこと、気づいたこと、どんなことがあるでしょうか。意外だったことですか。意外だったことは、ぶっちゃけ言っていいですか。はい、意外だったことはですね、もともとの事例とか結構たくさん出してもらって、その事例がですね、正直なんかこう内容の薄いコンテンツも世の中にはたくさんあるんだなっていうのがすごい意外でした。だからすごいもっと真面目っていうか、もうちょっと肩の力抜いて作ってみようかなと思いました。じゃあですね、もし自分がこのセミナーを受けなかったとしたら、その自分に対して何て言いますか。自分に対して何て言うか。過去の自分、もし受けない判断をしてこなかったとしたら、その自分に対して。もうそれはもう完全に育児なしってしか言えないです。じゃあ最後に、このセミナーに来ようかどうか迷ってる人にメッセージをお願いします。初めて聞いたんですか。もし迷ってらっしゃるってことは、その必要性を感じているってことだと思うので、そのコストに対して効果が見合うかどうかとか、そういうことを考えていると思うんですけど、正直一生使えるノウハウだと思うので、迷ってるくらいだったら、すぐ参加した方がいいんじゃないかなと思います。じゃあこのセミナーでどれぐらい売り